ワールドクラス2011ジャパンファイナル優勝者は学ぶ大竹です。送らせていただきます。おめでとうございます。はい、いらっしゃいませ。こんにちは。本日はディアジョーワールドクラスジャパンファイナルにお越しいただきありがとうございます。Mr. Angus, thank you for coming to Japan again. 早速本日の主役でもありますシロップを注いでいきます。もう注いでいるだけでシロップの特徴である柑橘香がふわりふわりと漂ってきました。こちらを入れることでシロップの爽やかさが一段と引き立ちます。この梨をこちらのブレンダーの中に入れていきます。今回白い雪をイメージしていますので、この白い雪の感じもあります。そしてミキサーに回すことによりシャリシャリと食感があります。とても良い香りが。この中には先ほども言いましたが洋梨の香り、レモン、オレンジ、ライム、そしてシロップの香りが十分に乗っています。そしてこの美味しい香り逃がしたくはありません。ここに蓋をしてその美味しさをお客様のもとに届けるまで閉じ込めます。長い冬に終わりを告げ希望に満ち溢れた春が訪れるでしょう。そしてここからまた新しい物語が始まります。さあこれ以上ない究極のシロップカクテル、美味しさの詰まった究極の昼なきカクテルでございます。どうぞ心ゆくまでお楽しみください。お待たせしました。それではですね、こちらの、タンカレーナンバー10、こちらをベースに使いまして、ボタニカル要素を組み込んだボタニカルパーフェクションという名前のカクテルをお召し上がりいただきたいと思います。こちらはですね、ジュニパーベリー、コリアンダー、タンカレー10のアロマを組み込んだものでございます。そしてですね、レモンバームを使います。その後氷にしましょう。そしてゆっくりとこしていきます。こちらは味わいを引き締めて甘みと苦みのバランスをとっていきます。クラリフェしたレモンバームを加えていきます。こちらをシェイクしていきます。タンカレー10を中心にですね、ボタニカルの集結したカクテルでございます。そしてボタニカルキャンドル越しにアロマを加えていきます。ボタニカルの要素を完璧なまでに使いまして集約させたタンカレーナンバー10カクテルボタニカルパーフェクションでございます。それでは宮崎さんよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。こんばんは。よろしくお願いします。こちらです。
よーく冷えた新鮮な白ぶどうです。こちらをシェーカーの中に入れます。昨日築地で買ってきました新鮮な白ぶどうでございます。こちらをしっかりと混ぜします。新鮮な果汁と果皮からの色素をしっかりと抽出いたします。続いてこちらです。日本の茶道の技法を用いまして材料を攪拌してまいります。まずこの茶つゆに入りましたゼラチンのパウダーでございます。こちらは低温でも溶けるゼラチンのパウダーで独特の粘りを与えてくれます。そしてこちらがこのカクテルのメインになってございます。シロップでございます。柑橘系の爽やかなフレーバーと、そして蜂蜜のような甘い香り、そしてアルコールからくるボリューム感、この3つがこのカクテルの味わいの基本となってございます。続いてキフォエンでございます。こちらもメインとなってございますシロップの特徴であります蜂蜜のような甘い香りと同調いたします。柚子蜜になってございます。こちらもメインとなってございますシロップの柑橘系のフレーバー、そして蜂蜜のような甘い香りをより印象的なものにしてくれます。この時このカクテルの最も大きな特徴でありますしぶきで絹のような舌触りが生まれます。オレンジのピールに伝わせて材料を注ぎ入れてまいります。オレンジの風味というものを最大限に抽出することができます。岩塩を溶かした岩塩水をスプレーしてまいります。こちらは優しいほんのりとした甘みの中に少しの塩味を加えることによって奥行きを与えてくれます。独特の粘りがあることでしっかりと冷えた状態を長い間キープすることができます。冷凍した白ぶどうをグラスの縁に飾ります。シルキーシロップ、絹のような舌触りの優しい自然な味わいのシロップをベースにしたカクテルでございます。どうぞお召し上がりくださいませ。お待たせいたしました。